おはようございます。はい、ロキさんおはようございます。さて、アルファ18来たのでね、やっていきましょうかね。早速。早速と言っても、上がったのが、何おはよう日だっけ。ございます。はい、安倍さんいらっしゃい、こんにちは。あ、おはようございます。はい、葵さんいらっしゃい、こんにちは。いらっしゃい。上がったのが土曜日か。2日、3日経っちゃってるけど、旬ではないですが、やっていきましょうかね。えーっと、ニューゲーム。あ、そうか、罰か。ネムさん、ナウー。ニューランダムワールド。ニューランダムワールドだよ。ベーシック。スカベンジャーじゃなくて、デフォルト60分。OK だな。チートモードをオンにしておきましょう。何が変わったかちょっとね、見てみたいので。マークエアドロップス。OK だな。あら、これが、これがちょっと時間かかるな。最初だから。何。おはようございます。視聴をお邪魔します。はい、老人とお兄さんいらっしゃい。こんにちは。ネムお前泣きすぎなんだけど。ね、ネムさん。ネムさんちょっと泣きすぎだよ。部屋にいられない。ダメ。ねえ、もうおいで。何よ。まだ 6%？ 長くね？今回長くね？長っ。ちょっと待って、長い。そんな重たいのか？なんだこいつ。
あれネムさんどこ行った？ネムお前どこ行った？ネムさんお前どこ行ったの？ねえ。ネムネムさんあれアニャロどこ行ったんだよ。ネムおいネムお、ちょっと待って、時間かかりすぎだな。なんでこんな時間かかるの？あれここネット環境悪いとか？ジェネレ違うよな。これゲーム内ですよね。通プラ信じゃ。トールは隣で丸まって寝てます。こてつはトラ通るって。ネムさん、ネムさんそこにいんの？おいで。おいで。ネムおいで。ネムおいで。にゃん。なんでそんなとこいんのネム？お、マジか。これ通信なの？いや、通信じゃないよね。インストールじゃないよね。インストールは最初にしてるよな。遅くね？そんなに重たいのこのゲーム。アルファ18になってからそんなに重くなった？俺のパソコンもう限界超えてる？これ何分かかるかわかんないな。新マップはちょいと読み込み長いですね。あ、そうなんですね。だいぶ絵が綺麗になったっていう話ですけど、まあ、絵が綺麗になるとパソコンの負担がね大きくなるのでね。いや大分軽くてグラ綺麗です。だいぶ軽いんだ。じゃあ大丈夫かな。もうそろそろね PC も買い替え時なのでね。 PC というかグラボの方がねそろそろ古い部類に入ってくるので。じらすなあ。半年で古い部類に笑。半年で古い部類に半年。半年っていうことは何に入って何を使ってるんだろう。俺もうGTX の970ですからね。もういい加減買い替えないといけないんですけど、値段がねいかんせん値段がね
何をしようとしたっけ。であれおはようございます。はい、タイガーさんおはようございます。いらっしゃい。皆さんおはようございます。なんで画面黒いの？画面黒い？画面が黒い？ちょっと待って、画面黒いってどういうことだ？あ、本当だ、画面黒いよ。なんで画面黒いの？なんで画面黒いの？なんで画面黒いのこれ。ホワイトタイガーさんおはようございます。なんで画面黒いのこれ。何？壊したか？壊してない、壊してない。あれなんで？こちらは見えてますが、点合 8%。あ、見えてるんだ。見えてる人と見えてない人といるんだ。俺の方も見えてねえな。ロード画面ですね。ロード画面。そう、ロード画面の人とね、真っ黒の人。ウニさんおはようございます。真っ黒の人がいる。あ、でも PC で見ると真っ黒じゃないな。タイガーさんおはようございます。スマホじゃないや。タブレットで見ると真っ黒だな。おいらも見えてます。俺も PC で見ると見えてるんだけど。阿部ちゃん、ロキさんおはようございます。コメント確認用にタブレット立ち上げてるんですけど、それは見えてない。なんだろうこれは。タブレットです。ああ、タブレットで見えてる。なんだよ。タイガーさんおはようございます。なんだろう、人によってそれはなんだろうこれは。あれを入り直すと治るかも。わかんないけど。入り直したら見えるかも。あ、入り直したら見えますよ、タイガーさん。入り直すと治る。67%。遅いな、おい。人によってはネットの環境じゃないのかな。一回71% ワクワク。ワクワク。入り直すと治りますよ、タイガーさん。俺の治った。入り直したら。結構かかるな。数字見えとる。見えた？アットマーク18は正式に公表されたんですか？いや、これはエクスペリメンタルですね。まだ正式じゃない。まあ正式というか、みんなできるようにはなってます。正式版というか、安定版ってやつじゃないですね。
ただ誰でもできるようにはなってますよ。いつが安定版かわからないゲームですから。わら。まあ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 、それはね。なんだよ、全く上室くが自分だけ見れなくしたのかと思ったわ。なんでやねん。なんでそんなことしなあかんのいつベータになるんですかねこのゲーム。でも最近は開発進んでますね。進んでますよね。へこむ18は早かったですもんね。17から18は。今回早かったもんな。そんな大げさな変更はないのかな。16から17って結構大きい変更でしたからね。なあなあ、どこ行ったの？おいで。ね、おいで。16、17、長かった。わら。そう、長かったですね、あれね。まあ、だいぶめちゃめちゃ変更になりましたからね。もう別ゲーぐらいの変更でしたから。眠いで。また11月の8日になったら新しいゲーム来るしな。デスストランディング来ますからね。あれはでも配信して OK なのかな。あれネタバレ多そうですよね。17であれほど出てた MOD を超えてくるとは思わなかった。わら。17であれほど、ああ、そうですよね。いっぱい出てましたよね。もうどれがどれだかわかんない感じになってますもんな。お、もうちょいだ。まだ長くね。あと6%。今回ちょっと長いみたいですね。今まではもうちょっと早かったけどな。あとは俺のグラボでどれだけちゃんと動くか。もうすぐ来ます。わら。もうすぐですね。お、あと1%。あと1%なんだけど、これからもう一つあるんだよな。あとなんだっけ。ちょっと待って。それは、ちょっと早い。ちょっと早い。よかったよかった。びっくりした。ちょっとどころかだいぶ早い。びっくりしたな。同じスピードだったらどうしようかと思った今。7日だけプレイしたけど、10.7 デイズは楽しい。セブンデイズは楽しいですよね。まあこれは
出たてはあれだからな。バグが楽しかったりするからな。海外ゲームは大体そうなんですけど、出たてのバグが面白い。ん ?M。ネム。にゃー。おいで。棒ブレークフォントよりバグ少ないかも。わら。え、マジですか？今回頑張ったな。ブレイクポイントも最初ひどかったからな。結構、ドローンでマーキングできないっていうのが一番ひどかったよ。動物ホードとかあるかな。ワクワク。動物ホードとかあるの？それは勘弁だな。マーキングできないはからかった。ネタ。寝た。ね、あれ大変でしたね。どうすんじゃとか。もう突っ込んでいくしかないもんな。まだか？まだかかるのか？マップ生成。ミドルハイのうちでも11分かかります。11分 !11 分えー、ミドルハイで11分っていう方はうちのロートルだとあれだな。もうちょっとかかるか。いやーもうダメだな。やっぱグラボ変えないとダメ。グラボ変えないとダメだな。でもグラボ関係ないのか、マップ生成。関係あるか。このじらしがいいんですよ、燃える。わら。パソコン自体はいい。パソコン自体まだまだいけんだよな。i7 の16、メモリ16だもんな。タイタンいっちゃう。タイタンって何？それアークじゃないの？タイグタンって何？ラボ稼働 100% ですから発熱もひどい。わら。マジですか？グラボ稼働 100% なんだ。タイタンって何？グラボの名前？
いやー、i9 マシン買ってもいいんですけどね。 GTX のタイタン。 GTX のタイタンってすごい値段するやつ。パソコンに安いやつ買えちゃうやつ。安いパソコンなら買えちゃうぞってやつ。いや、そこまではな。そこまで買うんだったら i9 買います。i9 もいい加減めちゃめちゃ高いですからね。お、ここ来て応答なしになったぞ。大丈夫か。お、そろそろ来るか。ランダムマップを書き始めたぞ。ワールド名によってマップ変わるのが楽しいですね。ああ、そうですよね。ワールド。僕の名前やと水ばかりなく。水ばかり。でも飲み物困んなくていいんじゃないですか。逆に。砂漠とかに落とされると悲惨ですからね。食い物あるけど。あ、始まる。来た。やっと来た。あ、でも絵が綺麗ね。これは参考になんないかな。救援物資がポチャンと水中に。あー、それきついな。救援物資って言えば、あれ、なんだっけ、レイブンハーストの救援物資はひどかったですね、あれね。ゾンビが無限に、開けようとするとゾンビが無限に湧く。あれは鬼畜だった。救援する気があんのかと。あ、来た。うわ、綺麗だね。あー、だいぶ綺麗になってる。おう、めちゃめちゃ綺麗じゃん。え、あれつらったです。アイテム取りに行って死んでアイテムを落とす。そうそうそう。そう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 。救援物資の中にゾンビ詰め込んで落とすやつ。そうそうそう。あれはね、あれはちょっと鬼畜でしたな。どうした。
何今の。クラフトベッドロール。あ、間違えた。あ、間違えた。×ボタンだっつうの。めっちゃ綺麗ですね。めちゃめちゃ綺麗ですね。でも重くなった感じはないな。プレイスベッドロール。これ何？あ、これ何？ベーシックサバイバル？スクラップ？何スクラップって。よいしょ。これ何？どうやって読むの？あれリードがないよ。ん？スクラップ？これリードしないんだけど。読まないんだけど、これ何？プラントファイバー、ウッド、ストーン。石落ちてなくね？石落ちてなくね？これウッドじゃなくね？ウッド、見た目変わってんだ。あれ？石、あった。あ、間違えた。間違えた。違う。おろ？石全然落ちてねえぞ。あった。ストーンアックス。すげえな、石の質感。何も落ちてねえ。プラントファイバー。よいしょ。パンツとシャツ。あ、間違えた。あ、間違えた。パンツとシャツ。あ、間違えた。やべえ、しばらくやってないから決定が丸になってる。森バイオームからとは羨ましい。わら。ラッキーでしたね。おお、危ねえ危ねえ危ねえ。何やってんの？上や。ウッデンクラブ。クラフトウッデンクラブ？アロエじゃねえか。あ、隣は砂漠やな。砂漠も近い。いいな。砂漠はでもあれか。飯に困らないのか。あいて。
死に困らないし、アロエが手に入る。お水。鳥の羽、ああ羽。えーっとウッドフレームとアナコンダコイ。それはね、こっちじゃない。それはね、モッドの方だな。あ、違うか。あ、違うか。あれは、あれ、モッドの方じゃなかったっけ？ 1 個でいいの？ 1 個で。これ何個作れる？熊の大群コイ。あ、間違えた。熊の大群熊の大群。イノシシコイ。アップグレード。ネムさんもせいやなっていっとる。ヘビフォードあれば見てみたい。見るだけ。ヘビフォードそれは怖いな。犬の大群コイ。犬の大群は勘弁して。犬の大群だけは勘弁して。あ、もう木がないのね。木がないのかよ。よいしょ。あ、間違えた。ダメだな。ダメだな。丸と×が。あ、これ強攻撃なくなってるの？あれ嘘？攻撃ってさ、あるわ。あ、すげえ。迫力が。迫力が違う。あれ斧の強ってなくなっちゃったの？嘘。道具だから。道具は強攻撃なくなったんだ。いやー、これ攻撃すごく斧の強攻撃好きだったんだけどな。そうか。石斧はもともとないよ。あ、石斧はもともとないんでしたっけ？じゃあいいや。斧の吹っ飛ぶのが好きだったんだけど。じゃあ大丈夫。
あ、木じゃねえや、これ。草か、これ。これは草なのか。あ、これ草なのか。ファイヤーアックスとかあるのかな。よ。ファイヤーアックスってあるんですかね。これ何これ石の音じゃないよ。これ何これ石じゃない。でも鉄っぽいな。これ何これ。あ、これ何これ。これ何これ。なんか、あ、何これ。あ、何これ。これ石じゃないな。鉄。これ石じゃないな。鉄の音だな。鉄か。前は意思表示でしたが、鉱物はその形になりますした。あ、そうなんです。音が、音が鉄やな。ナイフ、あれ間違えた。また間違えた。ナイフ。骨ナイフ、あった。あ、間違えた。もう。これパークが必要。あ、違うわ。あ、骨5つ必要なんだ。骨は5個も必要なんだね。モディファイモディファイ。リペアできんのこれ。リペアできんだ。でもこれ、これはあれか。品質は、パークで上げていくのか。鳥の巣が全然ねえな。弓を作んないと。間違えた。ダメだな。ダメだ。ダメだ。84個。砂漠あたりは探しやすそうだけど、ヘビ様が。ね。あれどこだったっけ。ここだ。スタート区へ終わらすとスキルポイント4つもらえるのでどうぞ。スキルポイント4つもらえる。キャンプファイヤー。またやったよ。ん
では僕は仕事に。7デイズ楽しんでください。はい、お兄さんいらっしゃいじゃない。ありがとうございました。とりあえずホタテ小屋でも立てとかないと夜が来る。ロケートトレーダー、トレーダーまで行かなきゃいけないのね。トレーダーどこ？ 1.5 キロ。1.5 キロかよ。ちょっと待って。俺トレーダーのとこまで行った方がいいな。やべ、しまった。トレーダーところに。しまった。すでにポイントは入ってるよ。もう入ってます？これ何？これ何？リード、すごい。見た目が変わってるからわからん。これ何これ？ニトレートパウダー。トレーダーどこ？トレーダーあれ？トレーダーは別クエ扱いだから。なるほど。またまただよ。本当だ。4、4、4、4、4、4、4。何？ジャベリンって何？間違えた。まずは、まずは、なんか、どれだ？まずどれをあげるんだ？コンバットパーク。ジェネラル、マイナーか？違うか。ずいぶん急にでかくなるな、字が。これはでも、ラッキールーター、サルベージオペレーション、ロックピッキング、アニマルトラッカーって何ですか？ピアサー、コンバットパーク。今なんか変な、豚だ。豚じゃない、イノシシだ。怖っ。ちょっと待って、イノシシ襲ってこないよね？大丈夫？
ハーベストもリソースハンドブリングホーム秋どれがあれ品質を上げるやつどれだあれ品質あれ品質上がるやつどれよブロックヘッドアドバンストエンジニアリングこれよく見とかないよく見ていかないと分かんねえなこれ分かりづらいぞリビングオフザランドハーベスト2アイテムスフロムワイルドフォープランテッドクロップスあ馬いるあ馬じゃねえ犬だやべ馬に見えたけど犬だなんで馬に見えた今ちょっと待って犬いる今犬とか無理今犬とか無理だからなんすか何びっくりしたびっくりしたなお前いやもうちょっと待ってちょっと待って一発で脳震盪すか嘘届き終わった死んだこれなんか取れんの相変わらず何も取れない何も取れない感じだなうわネームお前このネームオンドレ脅かすんじゃないよネーム1.5 キロ先でしょ骨ナイフ作る骨ナイフを作るあれオッケー違ったか違ったか今石なかった石は石であるんだどこだ向こうだうわやべいてお前前長くないか
あいて。今までよりちょっと間合い遠めなのね。これで当たるんだ。死んだ。トレーダー遠いな。 1.5 キロ。やっぱこの石とこの石は一緒なんだ。光ってるやつ。これも違うね。これなんだろう。あ、これも鉄の音がする。金属の音がする。これ鉄、それは鉄っぽいな。あら、よいしょ。そうだ、骨ナイフ。ずいぶん早くね。ナイフが早いな。そんな早かったっけ。これ何。とりあえず今腐った肉いらん。だいぶ近づいたか。え、違う。逃げる、逃げる。デブゾンビいるな。デブゾンビ。うわ、すげえでかい建物が。っていうか雪。白くね。寒い感じ。寒い。あ、うさぎ。なんすか。やめて。雪じゃないか。
りあえずトレーダーにたどり着くのが先やな。この建物なんすか？これ見たことねえな。どこ？これ？いや、これじゃねえな。これは地雷がいっぱいあるとこや。トレーダーこれ？オッケー。トレーダーの近くにいや取れないよ。あ、やっぱ鉄だ。今石も取れるが。何？やめてやめて、ダメだダメだってダメだって、犬ダメだって、犬ダメだっつってだ、死ぬ。え、あいつあ、そう、犬って何？今回弱くなると逃げる感じ？ちょっと待って、2しかないんですけど。2って何？ちょっと。いひひ。あいつはちょっと頭良くなってるな。死にそうになると逃げるのね。やめれって犬は。まだまだ早い、まだ早い犬は。ちょっとやばいから逃げとかないと。逃げとかないとっていうか。避難場所。避難場所を。ここいいな。ここ。とりあえずここ避難場所いいな。あれ入り口ねえじゃん。入り口。あれ？ここいいじゃん。とりあえずここいいな。高台。何？これ何これ？これ水？水じゃないんだ。何これ？水か。水もある。水も若干ある。若干かよ。ここいいな。怖っ。そうか、ここはあれなのか。とりあえず1日目なんか何もできないからな。夜1日目の夜なんて何もできへん。
ワンワン言ってんな。よいしょ。えーっとこれ壊すの結構ことやな。ピケルうあれリソースツールストーンアックスアイアンピ、ああそうかそうか。もう20時半じゃないですか。20時半じゃないですか。あれ降りれねえぞ。あ、降りた。トークトゥトレーダー。あ、やべ。喋るんだった。何よ、ネム。何よ、ネムさん。何したの？何したの、ネムさん。犬がうろついてっかな。食い物って一応あるか。これ食って OK？ 別に毒やん。あ、
服を作るか。コットンがあれば服作れるのか。あ、でもファイクスでも作れるのか。あ、もう10時だ。ちょっと待って、もう10時だ。やばい。どこだ俺。どこだ。あ、こっちだ。こう。えーっと、めっちゃ真っ暗。わら。めっちゃ暗いですよね。ちょっと待ってね。プラントファイバー、バンダナ、レザー、レシピ、コットンシート、プラントファイバー、プラントファイバーしか作れない。バンダナ、今、バンダナ来たね。布で作れるものが、ダクトテープ。ダクトテープがいるのね、これ。パンツとシャツは作ったな。靴、グローブ、キャンプファイヤー。これさあ、これで明るくなったな。ボイルドエッグこれ作れないでしょだって。作れんだ。でも水にしかねえし。缶がめっちゃ綺麗になったな。卵焼けねえの。でも無理か。この辺がないと無理か。これ蒸せるのね。この腐った肉は何に使うの。ちょっと待って、ボックス。
えーっと、あ、なんか、チェスト多くね？チェスト、めちゃめちゃ多くない？容量。これ何？あ、これアイアンなんだ。くさ。これは何？これ何に使うの？スクラップ、スクラップドロップになってくる。うーん。矢を作る。あるだけ。え、銃？あ、石か。石が必要か。レシピ、アロエクリーム。あー、4個必要なの？ 4 個も必要。結構だね。石か。周りにいなそう？いなそうなら、周りにいなそうなら、行ってもいいかな。誰もいなそうなら。あれ、これ土か。石じゃ。何？ちょっと待て。ちょっと待て。嫌な音すんな。石が欲しいよね。序盤、石で苦労すんだよな。やっぱり。あ、羽あった。いや、いや、ちょっとパークを見よう、パークを。無理無理無理。無理無理無理。ちょっとパークを見よう、パークを。コンバットパーク、サバイバル、ハンツマンってなんですか？ハーベスト 20% 回り、そうそう、アニマルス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 。これか、木がいっこれはぱい取る。戦略的撤退である。わら。ハーベスト2 items from wild or planted crops。
ファーストメタボリズム、アイアンガット、ウォーターロス、フードウォーターロス。やっぱりマイナーかな。ティラノサウルスは絶対だな。あとはスカルクラッシャー。まあこの辺はまだだよな。デッドアイってなんですか。うん。えーっとこれだよな。木がいっぱい取れるのこれだっけ。フラワー、ちょっと待って、シーズフォー、You can craft seeds for flowers。あ、違う、こっちじゃねえや。ハーベスト2アイテムス。プランテッドクロップス。ワイルドアップル、違うな。木がいっぱい取れるやつってどれや。まあ、木は、まあ、いっか、いっぱい取れなくても。とりあえず、石を、取れればいいか。ベターバーター、そう。クエストリワーズ。クエストリワーズ。これはまだ取れないのね。ブラックスミス。ブラックスミス。ブラックスミス and able to forge iron and other metal objects。あ、これはフォージ作れるやつかい。You are now a blacksmith and able to forge iron and other metal objects。クラフトフォージス。あ、クラフトフォージス&クラフトアイテム。フォージ。あ、別に作れんのか。革、クレイ、石、ダクトテープ。ああ、ダクトテープとか全然ないわ。あ、こっから、普通届かねえだろ。これってさ、水ってあ、びっくり。グレインアルコールあれ。あった。
れはこれだけで作れるの？いやー、でもなんかなきゃいけないんじゃねえか。あ、作れるわ。何にもなくても作れる。もう何にもなくてもお水は作れるんだ。にゃー。ネームどこ行った？どこ行ったお前。お前変なとこ乗ってないよ。ん？あっち側、砂漠はあっち側かい？だいぶ歩いてきたけど。向こう側じゃないな。あ、こっち側か。砂漠だいぶ遠くなっちゃったな。これぐるーっとこの辺まで砂漠来てないか。そんな都合よくはいかないか。うん。食料調達やな。まずは。水は確保できてるから。OK。これさ、危ない。あれ？あ、やべ。やべ、石全部使っちまった。死んだ？ちょっと待って、石全部使っちゃったよ。リペアできないじゃん。拾うのめんどいな、もう。あれ？よいしょ。
レーダーどこだっけ。まずはトレーダーへ。あ、トレーダーまだ開いてないか。まだ早いか。んんあいつか。おう。あ、もう一丁いるな。あ、あ、痛い。痛い。石槍は、こんにちは。石槍。あ、槍か。槍作れんのか。槍。え、槍ってどこにある。ストーンスピア。プラントファイバー。あ、プラントファイバー。よいしょ。ストーンスピア。お、槍が作れんのか。まだまだ入れないか。6時じゃやってないね。お、びっくりした。開いた。開いた。あ、早いな。え、そんな早いんだ。よいしょ。こっちじゃなくね。え、そっちだったっけ。ブルーベリー。こっちだ。You need assistance? あ、金置いてきちゃったな。You have a great day now. あ、壊れてる。壊れてる。これってさ、読めない。あれ間違えた。あ、あ、取れないのこれ。それはもしや大工さんのゲーム。大工さんのゲーム。あ、これ使える。おう、使える。
なんもないじゃん。なんもないじゃん。トレーダーさん漁るもんないっすよ。トレーダー漁るもんないじゃん。あ、フォージもあるよ。これ取れないんだっけ。ああ、壊れてるのか。あ、え、あ、ラッキー。え、これ何、ユーズでいいの？ええ、これユーズでいいの？リードじゃないのこれ。ラッキー。フォージの隙間手に入った。何もねえじゃん。えい。お、槍いいじゃん。槍強い。は、お前走ってない？ちょっと待って、若干走ってない？一人称視点って言うんでしたっけ？やりたいゲームいっぱいあるのにどうしても寄ってしまって無理なのが残念。あー、酔うやり人はね。投げもできるってね。え、マジですか？槍投げ？あー、なるほどね。あ、投げられるんだ。これが復活したのいいな、鉄。今までこれ、アルファ17はなかったんだよな。石だけだったんですよね、確か。石をやると、石掘るとちょびっと取れるぐらいだったね。石メインはいいな。これも石やん。あ、石じゃねえ。これも鉄やん。これがあるところには下にあるってことね。まあ鉄はまだいいや。フォージを作りたいな。ダクトテープとかパイプとか手に入れないと。家あさるか。まあ食い物も探さないとな。ゴーストリコンも最初酔いましたもん。涙流しあながらやってました。わら。ゴーストリコも酔うか。確かにね、このセブンデイズは酔いやすいのかな。俺、大抵酔わないんですけど、これね、長いことやってると、長い時間やってるとね、やっぱりちょっと若干気持ち悪くなるんですよね。何これ？これ紙？あ、紙だ。食い物なさそうだな、ここな。
いらない。食い物なさそうやな。これ何これ。何にもねえか。これは何？別に何でもねえか。食べるものを探すんだよ。食べるもの。実況で見るのは疲れないんですけどね。確かにね。没入しちゃうとな。あら、ロック。あれゾンビに当たったよ。頑張れ。ゾンビ、頑張れ。落ちた。今後ろからゾンビ殴ってなかった？ゾンビが。なんで走る？なんで急に走る？またが。バイオ前作やって映画も100回以上見てるけどバイオ7だけ買わなかったです。突然走る仕様これ。また走ってる。突然走る仕様これまだ残ってるのね。あいて。なんだよね、お前何？お前何やってんのさっきから。ジャケット、カレッジジャケット。何これ？ロックピックじゃないの？これロックされてんの？飯、水か。チャリンコの隙間やないかい。ユーズ。
猫の餌か。これは同じだな、ジャケット。じゃあスクラップで。もういっぱいだな。あ、アンロックだ。なんもないのかい。鍋欲しいな、鍋。鍋と網。こんなところ。今いらないな。いらないというか、壊せねえな。壊せるけど、時間かければ。今必要ないな、それ。あ、ここありそうか。ここありそう。これ何？これも工場か。工場関係はさ、食い物ないよね、食い物。ていうか何にもなくね？上。あ、なんか部屋ある？なんかなんもねえな、これ。てかこの建物も初めて見る感じ。やめろ！走るんじゃない！お前、走るなよ。これ何？全部のゾンビに適用されてる？これは家だな。あ、家じゃねえな、これ。家じゃねえ？これ、教会でしょ？いや、食い物が。あ、なんじゃそれ。なんで鉛入っとんねん。うわ、水しか来ねえぞ。よいしょ。何？え？これか。食べ物が。お、ダクトテープ来た。これ一緒か。これ一個か。ガンパウダー。ていうかいっぱいやな。あ、ちょっと待って。俺それもらった。もらわなくていい。スクラップ。いや、ちょっと待って。荷物いっぱいやね。でも、嫌なやついる。嫌なやついる。嫌なやついる。なんでストリッパー2人もいいんだよ。ちょっと待って。ちょっと。あれ？モテモテ。いや別にあれこれ弓使えないぞ。ちょっと待って、弓使えない。ちょっと待って。どうした？え
ちょっと待って、俺、あれあれあ、これだ。びっくりすんな。外したの？あ、あ、お、やめて。あ、立ったまま死ぬとかやめて。食い物、あ、食い物じゃねえか。なんだこれは。ビールか。ビールかよ。ちょっと待って、もう重たいんですけど。重たいんですけど。あ、どこだ。ちょっと待って、飯ある、飯屋。通れない。え、何これ、工場なの？あ、じゃあ、俺さっき入ったとこか、これ。さっき入ったとこやん。何もないよ。部屋がねえもんな。あ、でもなんかあそこにあるけど。あれは、あれ違う。あれさっき見たな。あ、なんだ。何にもねえや。看板に偽りありだな、おい。えーっと、あ、ダクトテープと革法事ってさ、法事ってさ、革足んねえな。ああ、土もいるんだ。
まあいいや、後で。よいしょ。あら、よいしょ。よいしょ。どっちだったっけどっちだかわかんなくなったよ。メタルワークス。これは病院か。あ、これ病院だな。メタルワークスってなんだ？ジャンク屋はさ、ジャンク屋食い物あったっけな。これ何？リペアキット。あ、リペアキット。お、これってやっぱりゴムしか取れない？何これ？あ、プラ。ここにね、でもあれ食い物じゃないよね。飲み物だよね。危ね。危ね。相手。今の一撃でかかったな。あ、あれ、よいしょ。こん中はさ、ガンセーフがあるんだよね。ガンセーフ今無理だから。なんか初見です。はい、バトンマンさんかな。いらっしゃい。こんにちは。これはなんすか？ちょっと待って。なんだこれは。これチートか。これは何？スナイパー、アート・オブ・マイニング。構える姿は一人前だのう。わら。構える姿一人前これは何？これパイプ？ショートアイアンパイプ。見た目が全部違うから。ロックかい？ロックされてんのこれ。ここには食い物ないんだよな。パソコンですか？そうですね、PC です。これって布か。こ
れは布か、革じゃないのか。これ何？これ食っちゃいけないやつでしょ。あれこれ食っていいやつだっけ？食っちゃダメなやつじゃねえ？あ、見りゃわかんのか。タン踊り地面食べたいな。あ、担々麺？担々麺か。お、鍋来た。鍋来たよ。これは使える。お、使えるね。こっちの中ってさ、あ、こっちの中ってとりあえずないよな。何も。あっと、来たよ、お前。それで麺を茹でる。それで麺を茹でる。あ、やべえ、しまった。走んなって、走んなって。お前、走んなって。やべ。あー、やべ。ちょっと待って。やばい刺さり棒。股間にやり。股間にやり。増田さんこんにちは。とりあえずね、ここの中にはないはずなんだよ。食べ物は。食べ物がいい。食べ物、漁れるような建物がないね。普通の民家が良いのですが、ここは、あれでもこれフーズになってんな。リリエラさんこんにちは。あれこれはさっきのやつと違うよね。あ、ここは飯があるぞ。あ、ここは飯あるぞ。どこや？うわ、いっぱいいる。あ、また投げちったよ、おい。しミミもた。ヨこんにちは。また投げちったよ。あれよいしょ。走った走った走った、また走った。ちょっと待って、急に走んのやめて。ほんとやめて、急に走んの。やべ、また走った。いやー、動きが変わるのきついな。お、槍は投げちゃダメだって。これ何？スイッ
チスケマティック。うわ、硬いやつだ。これ皮取れなかったっけ？あ、これ皮取れるな。これは何のスケマ？ピストル。うわ、硬いぞこれ。おっと。M6 のじいちゃんの絵があるね。わら。何？後ろからめっちゃゾンビがゾンビ叩いてるけどそれはいいんですか？死んだ？あら？よいしょ。まだいる？まだいる？うわ、いっぱいいるね。あそこに飯があるな。あそこに飯あるよ。上に上がったのかい？走んなって。あぶなあ、やべえ、まだ生きてるおい、体力2しかねえぞ。死んだ？ここにもあるな。あー、これ壊さなきゃダメか。カラビンかよ。あ、まだいる。あそこにもあるね。
いやいや、これはさ、これは、こんなところに、あ、でもあそこにもあるぞ。お、食い物来た。あ、あそこにもある。よいしょ。これ食っていいやつ？これ食っていいやつ？腐ってる。毒だ。オールドって書いてあるもんな。そこにもあるね。あ、やべ。スクラップした。間違えた。あ、草がないんだ。あんまり美味しいもんないな。ちょっと待って、今どこにいるの？ね、今、どこにいるのゾンビ。また腐ったパン。また腐ったパンや。これ取った？取ってないよね。なんだよ、空っぽかい。これは取ったよね。え、これって何？これって、これってそこだよね。ちょっと待って。ちょっと待って。草草。品質、品質上がったね。ちょっと待って。もう時間じゃね？ちょっと待って、もう時間じゃね？逃げろ、逃げろ。遅い遅い。これはなんだ？パイプ。パイプは必要やな。これ何？
これ何？ガラスブロック？ガラスブロックかい。ガス管レシピ。いやー、体力7しかないんですけど。アロエ取り行かなきゃいけないね。アロエを取りに行かにゃいかんな。え？喉乾いてるやん。ちょっと待ってー。もう40分。1時間設定に慣れてないな、俺。パイプ側にリペアキット。これこっちじゃね。えーっとこれで全部今無理。今無理なのね。え？外したね。外したね。フレーム外したね。ん？
よいしょ。まだか。まだ喉乾いてんだ。いや、もう体力やばいって。ああ、そうか。まだいけないのか。卵を作れる。あ、でも、それやると、これ瓶ごとなくなるんだっけ？瓶ごとなくなった気がするんだけど。いや、ちょっと待って、終わるまで待ってようか。うろうろしとんな。ゾンビさんがうろうろしてんな。よいしょ。お腹すいたのちょっと待って。お腹すいたのちょっと待って。嘘。ちょっと待って、ちょっと待って。死んだちょっと待って、どこぶっ壊してきた？いやー、いつの間にフェンス壊したんだ、こいつ。わらわら。あれ？荷物落とす設定になってない。あれ荷物落とす設定になってない。バカ野郎上がってくんじゃない急に上がってくんのやめて。あれでもトラウマシステムなくなったんだね。死んでもトラウマつかねえぞ。あべ、壊して。どこ壊されたんだろう。扉閉めたよな。
2000。ああ、これあれか。これ一体か。よっしゃ、広くなった。ちょっと待って、どっから上がってきたの？ドア、扉閉まってるよね。ちゅうことはフェンス壊したってことか。弱いな、フェンス。ああ、そうか。こっちじゃない。なんかどっか叩いてる音がするな。えああ、これが必要なのね。これじゃないの？何が必要なのこれ？ボイルだから鍋ちゃん。クッキングポットリクワイヤード。あ、違う。何これ？これは何？でも、パーク？でも鍵マークついてないよな。なんで作れない？えんゆで卵も作れんのかい？なんで？マスターシェフ？バチェラー、コーヒー、ベイクドポテト、グリルドビート、エッグボイルド。熱ー。ベーコン、ベーコンエッグ。ベーシックレシピ？ベーコンベック。ベーコンベックってなんだ？ベーコンエッグ。ボイルドグリルドミーツ。ゆで卵は？何？ちょっと待って。あれ、なんで今作れるの？あ、その場では無理なんだ。一回落とさないと作れないんだ。なるほどね。そういうことか。ゆで卵も毒になるの？ 4%。猫缶毒じゃないのにゆで卵毒なんだ。猫缶は大丈夫なのにゆで卵毒なんだ。これ食いすぎたらあかんやん。まあ4%だから。そうなん？そしたらマスターシェフ取っとくか。しまった。マスターシェフ一丁取っとくか。お肉が欲しいね。狩りをしなきゃ。狩りをせねばいかんな。
もう3日目でしょ。もう3日目でしょ。あと4日。まあ報道はここでやるにしても、報道ここで大丈夫か。なんか崩されそうだなこれな。報道の場所は考えましょう。考えつつ行きましょう。その辺でもいいのか。その上から。まあ、鳥来るでしょう。最近の報道鳥来んだよな、バシバシ。ゆで卵。だよな、水なくなっちゃうんだよな。しょうがないから何か食べてくるわ。またね、皆さんまたね。はい、タイガーさん。地下掘ってませんでした。地下掘っ、嘘、地下掘ってた。え、地下掘ってた。あ、なんか中にいる。あいつあんなとこにいる。地下掘ってた。ちょっと待って、地下掘ってたやついる。あそこ壊れてんだ。違う違う。M6 さんが。俺はまだ地下掘ってないですよ。まだ今回は。今回はまだ地下掘ってないです。あれが欲しいな。壁掛けトーチ。あ、でも今、まだそれやらない方がいいか。それやると危ねえよな。あ、これつくのか。このセブンデイズのトーチはなくならないからいいですよね、これね。まんまなくならないから。よいしょ。もうお昼か。よっしゃ。じゃあ今日の配信ここまでにしましょうかね。次はね、7日目の報道かな。お、夜が明けたのね。よいしょ。あれもうこれって、あ、草がないわ。
英語でよくできますね。なんとなくですよ、なんとなく。ニュアンスのみで。日本語化ももう出てるみたいですけどね。日本語化するモッドがもう出てるみたいですけど。ここいけんのか。よいしょ。よっしゃ。じゃあ次回は報道ですね。まあ4日、1時間設定に今回からしてるんで、今回からって前回か。前回のレイブンハーストの時からしてるんで、まあすぐに7日目が来ると思います。お疲れ様です。はい、リベラさんもありがとうございました。お疲れ様です。お疲れ様でした。はい、ロキさんもありがとうございました。お疲れ様です。パソコンも復活したのでね、ネット復活したので、ガンプラもやっていかないといけないですね。やること多いな。大丈夫かな。はい。それでは本日も来ていただいて皆さんどうもありがとうございました。それではこれにて失礼します。ARI ありがとうございました。